ドキンちゃん、急いで遅刻しちゃうよ。私は毎朝走っている。汗だくで学校に滑り込み、遅刻ギリギリの毎日。おはようございます。今日もまたギリギリですね。食パンマン様、違うの。私だって朝から走ったりしたくない。ギリギリの朝なんて本当は嫌なのよ。私の理想の朝はこんな感じ。今日はどの香りのバスボムにしようかな。ストロベリーの香りにしましょう。シャンプーはどれにしようかな。シャンプーもストロベリーの香りにしましょう。すれ違った時にいい香りがするはず。そしてお風呂から上がったら美肌パックでお肌ツルツル。さらに小顔対策。ドキンちゃんって小顔だなーって思ってくれるかしら。時間に余裕のある朝が私の理想。なのに現実は寝坊してお風呂もゆっくり入れないし、朝ごはんを食べる時間もない。学校まで走って毎朝遅刻ギリギリ。朝バタバタしてると忘れ物が多くて、体育や音楽の授業は見学。時間なくて朝ごはん食べなかったからお腹減っちゃった。今の音、食パンマン様に聞こえてないかしら。おならじゃないのよ。このままじゃ食パンマン様に嫌われてしまうわ。それもこれも寝ぼすけのこももちゃんに目覚ましを任せていたせいだわ。これからは自分で目覚ましをかけておきよう。でも時計ってどうやって見るのかしら。時計の見方なら私が教えてあげる。うわー、時計がしゃべった。時計が見れるようになればこももちゃんに目覚まし頼まなくても大丈夫だよ。そうね、朝はやりたいこと多いから早く起きたいし。まずこの時計を使って説明しよう。時計には時間を示す数字が1から12まで書いてあるよ。何時かを指す短い針と何分かを指す長い針があるんだよ。この短い針が何時かを示す針だよ。1を指していたら1時、2を指していたら2時、3時、4時、5時、6時、7時、8時、9時、10時、11時、12時。今度は何分かを表す長い針だよ。長い針はこの小さなメモリを指すよ。小さなメモリは1から60まであるんだ。長い針がメモリ1つ目を指すと1分だよ。メモリ2つ目は2分、3分、4分、5分、6分、7分、8分、9分、10分。ドキンちゃん、おやつの時間は何時？おやつの時間は3時よね。ねえド
今度は何分かを示す長い針でしょ。30分ってどこに合わせればいいの？あ、わかった。30分だから3のところに合わせればいいのね。これが6時30分です。ドキンちゃん、大きな数字を見るのは短い針よ。長い針は1から60まで振ってあるメモリを見てね。となると長い針は30のところを指すのね。これが6時30分。ドキンちゃん、時計の見方わかったかな？じゃあ最後に問題を出すよ。今は何時何分でしょうか？短い針が8を指しているから8時。長い針が6を指しているから6分。わかった。8時6分。ドキンちゃん、8時はもう寝る時間だね。時計の見方もわかったし、もう明日の目覚ましかけて寝るわ。ただいまっていうか、まだ寝てんの？うわー、びっくりした。なんでこんな時間に目覚ましかけんのよ。なんでって、これから学校へ行くために目覚ましをかけたのよ。もう夕方なんですが。